さて、実は、地域経済に携わってる人間、まあ、個人事業主とか、町の社長、まあ、分かってる話やけど、実は、ネットの取引って全然うまみがない。それはね、大先生たちの作品、例えば家具とか、あるいは、陶磁器やったら別だけどね。まあ、陶磁器とかやったら人間国宝とか、簡単に出たりする業界や、あるいは、勲章とか簡単に出たりする業界。もともとそういう評価にまみれてた業界や。で、この社長は何買うてくれたって。何十万？何百万？覚えてあるやん。家具でも、そういう職人は、まあそういう地位に上っていくやんか。陶磁器に比べたら少ないやろ。それは、その評価産業じゃないかったから、そっちの方は。陶磁器は評価産業やろ。まあ趣味の世界やったからね。そのトップはね。社長の趣味の世界やったからね。まあトップは。さ、作り手はまあともかくな。社長やけどな、作り手もな。もはやな。でしょ？で、まあ、戦国時代、信長の野望とかな、関連する評価額の世界。投資目的の世界でしょ？陶磁器はね。さて、ところが、まあ、多治見みたいな町でも、ネット取引っていうのは、陶磁器の大先生は別やで。あとは、うまみなんかあらへん。儲けがあらへん。売り上げがあっても。また単価なんぼやねんって。若先生の単価だと、まあ2000円ぐらいかな、1個な。うまみないねんで、送料はサービスしてくださいって、クレジットカード会社に言われるよ。そんなも調べとってね。うちは、レッドビーシュリンプくださいって。ネットで注文した。3匹くださいって。送ってきやったで、丁寧に。な？それは町の社長やんか、水産関係のな。うーわ、丁寧なことしてんだ。気の毒なことしたらちゃうで。ほんまに送ってきよるか知りたかって。で、どのぐらい丁寧なんだろうと知りたかって。じゃあ、きっちりやっぱり送ってきやって。うーわーって。気の毒なことしたらちゃうで。これはめっちゃやばいことになってるなーって。ほんまか肌で知りたかったもある。それとかな。あるいは、クレジットカード会社から送料サービスしてあげてくださいとか。で、あるいはポイントとかのな、仕組みとか、そのやり口も知りたかった、カード会社の。で、そんなつぶさに見とって、分析しとって、分析しながらな、意地悪くいろいろ押しとってね、注文ボタンの。知りたかった。しかも肌で知りたかった。駆け引きしなかった。駆け引きかな。やり取りしてる間に絶対駆け引き状態になってるから、どういうノリかなって知りたかった。ほんで、ネットショッピングやっとってね。で、その地域の GoTo の層とネットショッピングの層は全然違うやろ。そらそうやな。行きたないからネットで買いよるから。顔もさらしたくないかもしれんし、さ、例えばな。せやけどさ、売り上げがあっても利益なんか知れてるやん。で、和菓子3個くださいとかでも送るんやろ？1個100円ぐらい和菓子。老舗のな。超有名メーカー。和菓子。1個100円やったりするやん。3個で届いたりするんじゃん。悲惨やな、老舗。そんなひどい目に遭うてんねん。そんなところにね、ネット銀行なんかいるわけないやろ。だから、賃金と、ネット銀行組とか、地銀をネット化しろっていうのは、大嘘やねん。はったりどころか、もう、詐欺やねん。詐欺論法やねんなを知りたかってんの。だから、ああいう意地悪なネットのショッピングの仕方しとって。わかった？